はい、皆さんこんにちは、フラワーティッシュです。今月はですね、まあこれブラックリーフなんですけれども、このブラックリーフをこうアレンジメントに入れ込んでいくときね、まあこのブラックリーフに限らずですね、こういう葉っぱをアレンジに入れ込んでいくときに、皆さんちょっと経験上でこう例えば一回り小さい葉っぱが欲しかったとか、もっと小さい葉っぱが欲しかったっていう時ないですかね。ただもう企画でね、同じ葉っぱで同じサイズのものが来てしまうんで、これをね、じゃあどのように加工してね、そういう小さい葉っぱを作っていくかっていうね、ところのテクニックをお教えしたいと思います。ではですね、実際にアレンジメントを作りながら説明をしていきます。まずはですね、今日使う花材紹介をしていきましょう。どうぞ。ブラックリーフ、アンスリウム白、バラピンク、アジサイピンク、タンチョウアリアム、ミリオンペラ。はい、ではこちらの器でアレンジを進めていきます。フォームをセットするのは2箇所です。ちょっとフォームのセットの仕方を説明しましょう。実際にね、こういう器を使った場合、こうアクアフィックスとかね、こうガムみたいなのをくっつけて、フォームが落ちないようにするピックみたいなものがあるんですが、それをね使用すると結構器にベトベトとそのガムみたいのがくっついてしまって取れない場合があります。で軽く簡単にこう固定する方法としてはですね、今ここ見えますかね、このようにフォームをカットして引っ掛けるような感じにするんですね。そしてここにセットするとこれ以上フォームが落ちていきませんので、ぜひねこうフォームをカットするカットの仕方でこういう風に器にセットすることができます。でちなみにこう水が、ね、垂れるんじゃないかって、思う方もいらっしゃると思いますが、実際にこの器は、ね、内側にこう低くなってるんで、ほとんど外側には垂れませんのでご安心ください。ではアレンジを始めていきましょう。はい、ではまず最初にですね、こちらのブラックリーフをですね、アレンジメントに入れていきます。まず最初に1枚のね、この葉っぱの長さを調整、ここのサイズをね、調整しないで刺していきましょう。そして U ピンで留めます。はい、2枚目のブラックリーフを入れます。この時にですね、こう同じ長さだとちょっと入れづらいっていう時にですね、ここで先ほど最初に説明したテクニックを使います。ここの部分ですね、に切り込みを入れます。長さを測って、ある程度長さを測ったら、下の不要な部分のね、ところを、真ん中の葉脈を残して切り込みを入れ、こう切ります。反対側も同じように切り込みを入れて切ります。これでね、長さのバランスが、調整ができました。例えば、この時にこう測ってね、ここの厚みが厚いっていう時は、ここのとこ繊維質なんで、こう裂いて、大きさを整えることもできます。で、この裂いたところ茶色くなるんじゃないかって気にされる方もいらっしゃるんですけれども、これね、ならないんで大丈夫です。特にこのブラックリーフなんかは、全然変色しませんので大丈夫です。では実際のアレンジに入れ込んでいきましょう。はい、ちょっとね見づらいのでカメラのアングルを上からに変えました。はい、次にこのアジサイを入れていきます。アジサイはですね、水揚げをするのにここにこのようにね
切り込みを入れて、この中のね白い綿みたいなものを取り出します。こうすると水揚げが良くなるので、ここに刺しましょう。このような状態ですね。はい、続いてこの反対側ですね、にもこう紫陽花を小分けにしたものを刺していきます。このような状態です。はい、そしたらですね、この裏側とかを見ると分かるんですが、こういうところにまだ高温がね見えてるところがあります。そこをこうレザーリーフファンでちょっとファンデーションワークをします。その時にですね、このレザーファンはねあんまり目立たないようにしたいので、こうちょっと小さめにね高温をこう隠すような感じで入れていきましょう。これ後々ね、やはりここの部分、フォームが丸見えになってしまう恐れがありますので、ある程度隠しておきます。で、外側にこういうね、方向性のあるこうレザーファンを入れると、先っぽがこう出ていってしまうので、頭を取った状態で入れ込んでいくと、葉っぱの飛び出しがなくて綺麗にできます。これを全体に施していきます。ここも同じように処理をします。このような状態ですね。はい、その次にこのピンクのバラを入れていきます。バラももうこう頭だけでね、色目で入れていきましょう。このような感じです。そしたら次にですね、ブラックリーフにですね少しこう切り込みをね入れて、これを切り込みというのは簡単に手でこういう風に切り込みを入れていくことができます。こういうような状態にしていくと、こちらがしなっとして張りがなくなるんですね。それで変化をつけやすくなります。それでこの真ん中に入れ込んでいきます。こういうような状態になります。はい、次にアンスリウムを刺します。
アンスリウムは方向性のある花なので方向性間違えないようにしましょうね。このような状態になります。はい、じゃあ次にタンチュアリアもねアレンジに入れていきましょう。そしたらこれ1本ね、タンチョウを少しこう上に上げていきましょう。このような状態になります。はい、そしたらですね、このブラックリーフをこう裂いたこういうものですね、これをこれシナシナしてるんですけれども、アレンジの間とかにこう入れ込んで、ちょっと面白みをつけていきます。はい、このようにこういうとこね、ブラックリーフで少し遊びをつけました。次にですね、このスカビオサを入れていきます。ミリオンペラはこう不要なね葉っぱを全部切り落として、でこう葉っぱを間引くのが結構大事なんですね。ただ全部は間引いてしまうんじゃなくて、例えばねこういうねペラの細い線見えますかね、細い線をね残しとくっていうのもちょっとしたテクニックになります。なのでちょっとこう入れ込んで、ちょっとね強いなと思ったところは葉っぱを間引くなり葉だけを取るなりねして入れ込んでいきましょう。はい、最後に、テマリソウを、このフォームがね、完全に、隠しきれてないところに入れていきます。はい、こちらで、細かい部分のね、テマリソウの入れ込みが終わりました。最後にですね、この真ん中に少しこういうね、ちょっと加工したね石なんですけれども、これ資材で売ってます。これをパラパラと入れて、このアレンジを終わりにします。はい、こちらで完成です。はい、今月のアレンジメントいかがだったでしょうか。この、ね、葉っぱのね、加工の仕方ですね、今回はこの葉の下の部分をねカットして葉の長さを調整するということと、あとこう葉を裂いてこう しなやかなね、なんつうんですかね、張りをなくして、こうアレンジメントに入れ込みやすくするというねテクニックですね。こういうね葉っぱとかのテクニックをいっぱい覚えていくと、アレンジメントはこう数段レベルアップしていきますので、ぜひねこのテクニックを覚えていてください。
それではですね、また次回お会いしましょう。See you next time!